時間になりましたので、ただいまから始めたいと思います。寺脇健トークセッション、本日2回目なんですけれども、ゲストとしては、第1回目のゲスト山口二郎先生です。なぜ山口先生が今ここにいらっしゃるかと言いますと、岡山一本っていうのが岡山にあるんですね。これ市民連合なんですが、市民連合の生みの親なんですね。で、市民連合って何なんでしょうか、はい、っていうと、ですね、2年前の安保法制に反対する運動を、まあ、主として進めた団体、スイーズとかママの会とか、まあ、学者の会とか立憲デモクラシーの会、それから総学会実行委員会というこの5つの団体が集まりまして、まあ、安保法制が通った後も引き続きその政治を変えていくために、今度はもう選挙に関わらなきゃいかんということで、昨年の参院選を目指してその5団体が集まって野党の結集を呼びかけると、野党の協力を進める、まあ、まあ、外野というか応援団のような運動を進めるということで、立憲安保法制の廃止と立憲主義の回復を求める市民連合という団体を作りまして、それがもう去年の参議院選の後もずっと続いて、次はもう衆議院選挙を目指して頑張ろうということで、とにかく安倍政治を変える野党を協力させということで、ずっといろんな仕掛け運動をしてきたわけです。はい、はい、で岡山にはですね、岡山のその市民連合、名前を岡山一本という名前でやってます。で、その、まあ、岡山一本、去年は参院選でしたから、1人なんですね。岡山県で、まあ、野党候補者1人なんですけれども、次の衆院選となりますと岡山県内5区ありますので広げなきゃいけないということで、今回は倉敷とから津山で岡山一本倉敷始めます、津山始めますというイベントをしました。で、まあ、市民連合 のスタートの会ですから、山口先生がもういなきゃ話にならないわけです。今もう山口先生いろんなところで引っ張りだこなんですけれども、岡山出身ですからね、やはり岡山 の市民連合 の会に山口先生がいないっていうのは本当にもう形にならないわけです。で、忙しいところ来ていただいて、で、昨日倉敷、今日津山と講演をしていただいて、さらにまだ夜こうやって、寺脇さんがこっちに方向岡山に寄るっていうから、もう一日泊まってね、久しぶりに寺脇さんと休校を温めて、まあ本当の狙いはもうこの後のお酒の場なんですけど、まあその前に市民の皆さんとお話をするっていうんで、はい、で、まあ寺脇さんは寺脇さんでですね、まだトークセッション岡山で始めて、皆さんとても期待していただいて、で、もう本当にこんないいタイミングはないということで、お二人とても仲良しだということで、この会が奇跡的にできることになりました。こういうものがあったんですね。あ、ごめんなさい、言うの忘れてましたが、今これ中継してます。で、中継は、ここでの話までです。で、この後会場の方からいろいろご意見とかいただきますが、それは中継はしませんので、ご安心ください。でもこの後、それは配信はしませんか、その会場の方からご意見、それは終わった後に相談して、あ、そうなんですけど、はい、とにかく中継は、まあ、この前で話す時まで今やってますので、で、先ほどちょっと言いましたけれども、山口さんは岡山のご出身ということで、はい、東京大学法学部をご卒業された後にすぐ北海道大学の、ね、東大で助手っていうのをやってまして、その後、はい、北大は、すいません、片付けてもらって、どうぞ座ってくださいよ、はい、席がなくなっちゃった、これ、ここも、ここもだ、どうぞ、そちら空いてます、はい、北海道大学の方に、はい、30年いまして、北海道、はい、で2014年に法政大学に移りました。はい、で、まあ、立憲デモクラシーの会の共同代表をされました。この立憲デモクラシ
しいのかいっていうのは、これは2013年に安倍政権が憲法の解釈を閣議決定で変えて集団的自衛権の行使を容認するという、まあ、暴挙に出た、それに反対する運動をしようということで、まあ、憲法学政治学を中心とした学者を集めて、会を結成しまして、まあ、いろんな主として、まあ、ロンドンメディア関係で発信をしている集まりですので、憲法学の樋口洋一先生と私が、まあ、共同代表ということで、まあ、いろんな活動で、岡山でも実は立憲と暮らしの会のシンポジウムを2年前にしたことがあります。その時のですね、どんなことを話したのかなっていう興味のある方は、ここに DVD を後ろで900円で売ってますので、立憲デモクラシーの会、シンポジウム岡山という DVD がございますので、買って損はしないですよ、これは絶対900円です。どうぞ皆さんお帰りの時にはよろしくお願いいたします。もう一つ、山口二郎、これは戦争させない100選委員会岡山、この場所であったんですね。2014年にこの国際交流センターで、不戦の誓いを守れるのかという、こういう DVD も900円で後ろで売っておりますので、よろしかったらお帰りの時に、はい。で、政権交代の時、民主党が政権交代をした2009年の時も、まあ、ブレインとしてそれを支えられた、ブレインというほどではないんですけど、はい、まあ私は政治学者の中では、まあ、割と珍しく旗色を鮮明にする学者でして、もうずっと前から日本には政権交代が必要だって言い続けてきて、それでまあ当時野党第一党だった民主党をともかく政権、交代の主役にしようということで、まあいろいろと、まあ、応援をしてきたわけです。はい。で、寺脇さんとは、どこで最初に会ったんですか、覚えてます？寺脇さん、私が文部省を辞めたのが今から10年前なんですけどね、うん、辞めた後じゃないですかね。そうですね、辞めた後ですよね。それで当時北大に僕がいて、何回も札幌においでいただいて、そうなんですよ、時計台ホールで講演をしていただいたりとかね。 あれはね、うん、この本にもなってますよね。そうそうそう、山口先生が札幌に時計台ってあるわけですよ、有名なね、札幌の時計台行くともうちんけなものなんですよなんかすごいものだビルの谷間にある木造のね、ガスタリメーションらしい、しょぼい建物があるんですよね。でもまあもちろん歴史があって風格はあるんですよ、風格、ごめんなさい、風格はあるんですよ。だけどなんとなく時計台ってなんかウェストミンスター寺院みたいなのがあるのが起こっちゃうじゃないですか。そうするとさ、なんかこれででもそこで山口先生が、山口さんがその寺子屋みたいな、寺子屋ね、市民向けの講座をずっとやってまして、寺脇さんにもゲストで来ていただいたことがあるんですけど、じゃあその10年ぐらい前、10年ぐらい前、10年以上前、それはね、だから10年ぐらい前かな、10年近く前ですよ、うん、それで、まあ私はもともとその役人の時はね、それは役人だからあんまりね、政治的活動をするってわけにもいかないし、そのまあ今日のテーマでもありますけど、うん、役人は政治と距離を置いてちゃんと行政の筋を通していかなきゃいけないわけですからね、逆にやってる間は自民党も民主党も公明党も共産党もみんなそれは平等にお付き合いしなきゃいけないと私は理解していたので、まあそれもいろいろ言われたんですけどね、当時野党に行っちゃいけない、ちょっと国会議員はだって全員国会議員なんだからみんな大事にしなきゃいかんでしょうみたいなことなんですけど、まあで辞めたから自由に、これは私だっての日本国憲法に定められた権利を、公務員って人権がないわけですから、ある意味人権が制限されてるわけですよね。でそれがなくなっちゃったから、まあ、自由に活動しようというんで、まあ、山口さんの本とかはもういつも読んでたんで、まあ、私よりうちのかみさんもなんか山口ファンで大変だったんです。でいや私ももちろんそうだった。それでだから一回お会いしましょうっていうんで、あれはあの時は福島みずほさんも行ったんですよね。あ、そうですね、うん、なんか、うん、福島さんとはちょっとたまたま昔から、これは全く個人的な、うん、ご縁があって、だから政治家になる前から福島さんとは友達だったんで、その政治家だから福島みずほじゃなくて、まだ福島さんが国会議員になる前からの仲間だったんでね、それで、そういうのがあって、それで北大で、それから北海道行くといつもすすきので、うん、飲んでたんですけど ね、 ね、まあ、なんか東京に来られてからがね、あんまりむしろ会う回数が減りましたね。東京に来て、東京に帰って
東京に来られて3年以上になるんで、今日2回目ですよ、東京に来られてから。やっぱね、前回あったのがね、2015年の安保法制の国会の終わった後で、岸本周平さんという民進党の議員さんと3人でね、お酒飲んで、もう本当にどうしようかとか言ってこう話をした。いやだから、っていうのはなんで疎遠になってるかって、疎遠って別にあるじゃないですか、なかなか会えなくなってるかっていうと、その山口さんは東京に帰ってきたらもうとにかく行動する政治家になっちゃったもんですからね、会おうと思っても国会前とかに行ってないんですよ。それで私なんかはどうしても飲んだくれてないといけないもんですけどね、国会前まではちょっとなみたいに思ってると、まあだからね、北大におられる時はもちろんちょっと北海道という離れたところにおられることもあるから、まあ言論の形で反映されてたのを、俺は行動するんだっていうふうに言われたんで、いやすごいなと思いながらね、私はそれに比べるとだらしないなと思いながらやってたんですけど、まあこの度はね、私もまあ後であれしますけど、いよいよその政府から狙われる立場になったもんですから、私がどの店に飲みに行くかとか調べられて、怪しげな店に行ってないですか、そういう、まあ私はゴールデン街止まりですからですね、あそこはなんて言うんですか、みすぼらしいけどいかがわしくはないですね、まあまあいいんですけど、そういう立場になっちゃったもんですから、ちょうどまあこうやって岡山で時々皆さんがちょっとお話しようっていうのを、まあ企画してくださって言われたら、今日まあ日程をあれしたら、まあ山口さん見えるっていうか、これは久しぶりにというわけでね、今日は久しぶりに2人が語り合うのも久しぶりですから、もう2年ぶりぐらいで、そうですね、はい、もう何を喋ってもいいっていうのは、それあれですよ、個人攻撃とか、まあ、あまりひどいことはそれダメですが、その思ってる、何を思うのも自由だし、まあ何を言っても本来いいんですよね、この国はそうだったはずで、今もそうなはずで、ですのでこれからまあお二人でお好きなようにテレビでは言えないことも、寺脇さんもいろいろね、田崎さんにこう相手をしてこうサンドバッグに。なんかにとか大変じゃないですか。森友学園問題で出てたわけでね、これはまあ別に私の何ていうの、人生に関わるような話じゃないんだけど、まあ加計学園問題っていうのはやっぱりね、今日も話しますけど、その引き下がらない話だからね、いくじゃないですか。と森友の時は田崎山口コンビでやってて、もう今回の賭けの時は山口さん全然出てこないんですよ、あんなことをやらかしてんだから出られるわけがないんだけど、でもあの人たちって結構気が弱いですね、首相のご意向っていうのをこう来てるからやってんだけど、虎の威を狩る、本当にだから虎の威を狩るから狐程度なんですよ、そんなに怖くないんですよ、なんか言い返すとなんかたじろいじゃったりするからね、何言ってんですか、おかしいじゃないですかって言われるとね、あんまり防御力ないですね、はいはい、なのでまあそういうこういうのはありますけれども、なんかね、結局みんながいろいろ忖度してたっていうのは、役人が忖度してるだけじゃなくて、テレビ局とか新聞社も忖度してるし、だからそういうところに出るコメンテーターなんていう人たちも忖度して、なんとなく田崎さんが言うことはははっと受けたまらなきゃいけない、なんとなく忖度してるなって思いますか、テレビに出て、こうそのまあ、テレビだからそのテレビのコメンテーターの人たちもそっちにこううまくすり寄らなきゃいけないって思ってるなって思いますよ。明日ね、ヒルオビってやつに呼ばれてるんですけど、まあ、多分田崎さんも来るんじゃないな、あれだから、そう言って、でそのね、田崎さんは総理の味方するっていうキャラはもう分かってるわけで、私はその反対側だってキャラは分かってるんだから、他の人たちがそこでどうリアクションするかっていう問題だとね、やっぱりなんか総理側に
いいリアクションする人もいますよね、うん、私不思議に思うんですけどね、田崎さんみたいにもあれだけ露骨に権力者にね、あのへこびへつらうっていうのは恥ずかしくないんですかね。なんかもうほんとへりくつを重ねて何についても 100% 総理を擁護するっていうのはむしろ変でしょう。やっぱりまあ10とか20はここまずかったねみたいなことは本当はあるはずなのに、 100% 問題ない正しいみたいなことを強弁するっていうのは本人辛くないんですかね。もう居直ってるんでしょうね。あのそんな感じですよ。まあそうやって見てるとね、もうそれは居直ってもうしょうがないと、もうスシローって言われてるのもしょうがないと思って、そのやってる感じですね。なんかいろいろ、そのつまりテレビ出るっていうのは出る前後だって会うじゃないですか、その番組始まる前とか、あの終わった後とかのね佇まいを見てると、ああもうこれは居直ってんだな、もうそういうキャラで、スシローっていうのは田崎さんってあの総理とよくご飯食べてるの、お寿司をおごってもらってるからスシローって。したね、あのそんなに人の金で飯が食いたいかっていうそのなんかリストの中にありましたね。まあスシローって言って、だからあの山口っていう人はなんかまだ自分は若くて駆け出しだから小僧寿司だとか言ってたらしいです自分でそれ自分で言ってるんですから、あの自分でなんかギャグとして言ってるっていうのはもうその スシローだ小僧寿司だってもうそっち側なんですよっていうことをもうはっきりしてるんですよ。まあだからあるじゃないですか、もう芸人と同じなんですよ。キャラクターが決まっちゃって、もうこういうキャラだっていう風になっちゃったらもうそのキャラでいいよっていう風になっちゃって、ジャーナリストなんて名乗らないでしょいくらなんて。太鼓持ちですよね、うん、いやそれでね、結局、まあ、改めて家計学園問題の本質は何なのかっていうのをもう一回ちょっと振り返って整理したいと思うんですけど、何が一番問題なんでしょうか。いや何が一番問題って、要するにこの国の三権分立が壊れかかってるんですね、三権分立が壊れちゃったらもうどうしようもないですよ。それはもう政治がね、政治の中で、山口さんは政治専門だからその政治っていう、ね、あのグループを見てて、その政治っていうものの中で、まあ、いろんなことありますよね。民主党が勝つとか自民党が一党支配するとか、そんなだけど司法行政立法っていうのはもうこうやってもうみんな小学校の時から習ってるわけじゃないですか。三権分立っていうのは絶対犯しちゃいけないわけですよ。ところが今行政っていうのがもう独立性を失ってしまってるわけですね。もう政治の好き勝手に言われてしまってるわけですよ。なんかねこの間もね、なんだろうな、なんつったかな、自民党の議員で下品な人いるでしょ、なんか元共同通信の記者かなんかでさ、なんつったっけ、なんか知らんけどよくテレビに出てる議員がいるんだけど、その人となんかミノモンタさんかなんかの番組出たらね、なんか私が行政がこうだって言ってたらね、何言ってんのお前、政治と行政はね、あの政治と行政は一体だろうとか言うから、どこが一体なんですか。はあ、それは政治家っていうのは選挙で選ばれてる人で、まあ私は今はそうじゃないけど、官僚っていうのは役人っていう、行政やる人ってのは選挙で選ばれてない人ですよ。だからそれはあるんですよ、選挙で選ばれてる人の方が偉いんですよ。それはみんな国民の負託を受けてるわけだから、だからそれだけの政治の決定に従わなきゃいけないけど、ただこっちはプロフェッショナル集団としてまた別の形で、政治家っていうのはだって選挙に落ちればまたただの人になっちゃうわけだけど、役人は一応役人始めたら40年近くはそれをやっていくわけですから、その40年の間にいろんなあの経験をしたりいろんなことをやってるわけですね。あの今話題の前川さんが38年間ぐらい役人やってるわけで、私はちょっと早くクビになったから31年ぐらいしかやってないんですけど、まあ3、40年やるんじゃないですか。でそこの中からやった経験でこういう時は外交っていうのはね、今こういうふうに言ってますけど、やっぱり10年前にこういうことがありましたとか、20年前にはこういう事件があった時はこうやって解決したんですとかいう蓄積を持って政治家に助言していく立場なんだけど、それを全部政治家の言うことを忖度してるんだったらもう必要ないですよ。あの要するにあの政治の下に、だから二権分立になっちゃうんですね。政治と立法で、あ、じゃない、立法とあの司法で、
やってるっていう話に。でも裁判所も最近忖度して政府に対しては誠にね、優しい裁判しかしてない。だから裁判所だってそうなんですよ。ちょっと私はでも裁判所は専門じゃないから何とも言えないけど、だからやっぱり行政っていうのはね、裁判所はしかしいざという時にやるとこで、行政っていうのは日々行政してるわけですから、これがね曲げられたんじゃね話にならないよというんで、まあ私の後輩が立ち上がったので、これはまあね、ちょうど今日で1ヶ月ぐらいかな、もうこの1ヶ月大変ですよ。ちょうど1ヶ月ぐらい前にね、まだそのなんとかが出る前に、そうか、5月17日に朝日新聞にこういう文書が実はあるって、あれはまあ文科省の現役官僚がこれはひどいって言って持ち出したわけなんですけどね。でそれがまあ要するに怪文書だとかなんとかいうふうなことを言われる。私も最初はだから最初にテレビにこの問題で出た時は、なんだかわかんないこういう文章が出たんですけど、これ本物なんでしょうかね、役人やってた人、文部省の役人からしてどうなんですかね、僕は本物以外何者でもない、見ればもうこんなの役人が日常茶飯で作ってるものなんだから、それは普通の人から見るとなんかへんてこな文書だ、こんな文書の書き方があるのかと思うし、おそらく菅官房長官もあんな文書は見たことがなかったんだと思うんですね。下々が使う、役人の下々が使うものですから、そんな偉い人に見せるものじゃないんで、だからこれはへんてこな文書だと、それは菅さんにもちょっと一理あって、こんな変な文書は見たことないなと、その菅さんクラスに上がってくる文書っていうのは公文書ですから、うやうやしくきちんとした文書で書いてあって、はい、何月何日誰が作りましたっていうふうになってるから、日付も名前もねえじゃねえか、こんなものは怪文書だっていうふうに言ったんだけど、逆にそれはもう全ての省庁でですよ、あれ霞が関の役人100人に聞いたら100人ともこれは本物だっていう類のものなんだけども、それがその怪文書扱いされると言うんで、大変だねっつって、その、19日だったんですかね、テレビでその話して、それで、ちょうど前川さんと今度飲みに行こうみたいな話で、まあ、しょっちゅう電話してますから、で電話してご話して、いやあれはもう本物だと思うけどなって言って、そんなこと言ってると誰か犯人探しで、誰が流出させたんだっつって、文部省の中で犯人探しなんて話になるとあれですよねって言ったら、彼が、いや実はあれはそうなんだけど、でも自分がだからそれは本物だっていうふうに言うつもりなんだっていうから、っていう話になって、その前川の乱を起こす決意をその時に聞いたんで、これはいつですか、その前川の、約1ヶ月前か、ちょうど1ヶ月ぐらい前ですけど、でも、そりゃしょうがねえなと、もっとその決意をする前だったら私もちょっとね、ひょっとするとやめた方がいい、ね、いいよって言ったかもしれない、それ大変なことだよと、それその大変だって分かってるのか、それによって、まあ、あなたの社会的立場とか、あと家族とかもいろんなことがこんなぐっちゃぐちゃになっちゃうよ、私なんかはもうとにかく常に国賊だとか売国だとかいろいろなことやってますから今さら驚かないですけど、彼は一回もそんなこと言われてない、もう本当に順調に行って事務次官までずっと王道を歩いて言ってる人だからね、それがね、こんなことを本当にやるって、それはその場の思いつきぐらいの話じゃないよこれはっていうとこだったんですよ。もう決めたっていうから、決めてもう動いちゃってるっていうから、それはしょうがないなと。でしょうがないから、しかし彼をサポートする人ってどこにもいないだろうなと、現文部科学省はそうはいかないでしょうし、それから、まあ、OB で彼とずっと付き合ってる人たちだってみんなお立場があって、みんなね再就職先のあれもあることだから、なかなか言いたいことも言えないだろうと。そうするとまあそうか、結局俺がやるしかないのか、俺は偉いことになるなと。要するに前川スポークスマンになって、前川アドバイザーになって、全部抱えてやんなきゃいけないなと。幸いうちの大学はもう全然そんなの兵器の閉鎖で安倍政権に持っとってことないし、京都造形芸術大学、うちはだってもう全然安倍政権なんかあれだし、あれですよ、もう数ある大学の中でうちは
反原発だって訴えてる大学なんかないですよ。大学を挙げて反原発、素晴らしい、反戦反原発なんですからね。で、あれですよ、民主党の福山さんが理事をやって、まあそれだから民主党支持ってわけでもないですけどね、まあそういうふうに政府に媚びへつらう必要もないし、から目腐れ金みたいな補助金ちょろっともらってるだけの話、今だって私立の補助金、私立大学の補助金なんてもう1割切ってるんですから、国立はねまだそれでも5割ぐらいは国から出てるけど、こっちはもう 9% ぐらいしか出なくて、自分で一生懸命やって稼いでるんだ。だから本当はね、今私学が起こらなきゃいけないんですよ。なんで壁だけこんな風に都合よくできるんだ。他のとこがこれから大学の経営厳しい、まあ家計ここですよね、うん、申し訳ないけど、うん、地方の私立大学なんか大変なんですよ、それ経営をなんとかする。家計学園だってあれでしょ、倉敷のやつと、あとあの千葉の調子高にあるやつはもう定員割れしてアップアップ、うん、もう全然ダメじゃないですか。でそれをじゃあ起死回生しようと思って自由学部作る、自由学部作ったらあれ全部丸々あの定員割れなんか絶対しないですから、自由学部はね。で受験生もいっぱい来るからね、こうやっていけばもう黙ってたって収入が入ってくる。今だから私立はね、あ、山口さんそうだ、私立だね今あれですよ、私はまあ経営にも関与してるから見てると、それはいかに学生を集めてくるかしかないんですよ、学生に授業料払ってもらうしかないのでね。それでみんな苦労してるのに、あそこは獣医学部っていう何の苦労もなく、もう自動的に客が集まってきて授業料も高く取っていいようなところを作っちゃえる。他のところはどうしようかと思ってやってんのに冗談じゃないよと。でその認可を受けるのだって、まあこれは肝ですけど、その8月に大学設置認可が今審査中なわけですよね。でそれももうほぼ通っちゃうみたいな感じで流れてきてたわけじゃないですか。でそれがすんなり通っちゃうんだったら、もう私学は黙ってないですよ。みんな文科省に設置申請するときは大丈夫だろうか通るだろうかつって一生懸命書類も揃え、なんかいい、なんかいろんなこと言われ、ものすごい苦労していってんのに、最初から平成30年4月改革を前提にとか言われてるようなバカな話はないんで、本当は全私学が立ち上がらなきゃいけないんだけど、うちの大学以外はもうみんなやっぱり文科省から文科省から補助金なんか大したことないんだろうけど、政権に逆らう、法制って感じじゃない、あれじゃないですかね、そちらはいかないですかね。いや、まあ大学として声を出すっていうのはなかなか、だってそれはさ、田中裕子さんなんか言うべきだと思うんですよ、まあ、私学をバカにしてんのかって、うん、こんなみんな一生懸命私学経営やってて、うん、で学生を集めるためにやってんのにね、これだけがね、もう最初から、まあ、裏口入学みたいなもんですよ、うん、あのなんだっけ、向こうの韓国の大統領のお友達が、娘が理科女子大にただ入っちゃったのと同じことですよ。裏口審査みたいなもんですよ、こうやって。だってもう改革を前提にって言ってるんだから、そんな審査なんかあり得るわけないじゃないですか。なので実はまあごめんなさい、発端に戻って、なんで文科省の若き官僚がその挙に出て、前川さんがそれにもう自分の人生を落として、出ていったかっていうと、このままでは今やってる大学設置認可だってもうノーという道はないんだみたいになっちゃう。下手すりゃ文科省の高級官僚の中に忖度するやつが出てきかねない。今までは忖度してんのは内閣府のやつ、あるいは農林水産省ビビってみんなそうしてるだけだけど、文科省の人間まで忖度して大学設置認可を曲げたらもう文科省は死にます。なのでみんなこれはもう死、もううちの役所、文部科学省っていうか、まあ文部行政ですよ、科学の方はまあ原発また動かそうとか文書やろうとか思ってるからあれかもしれないけど、その文部行政、文部行政という明治の初めからずっとやってきたのがもう死ぬんですよ。大学設置認可を忖度でやっちゃったら、もう誰も真面目に大学設置認可なんか受けようとしないし、日本の大学は全部文科省を見限って離反しちゃうでしょう。でそれからもう一つ言えば、途中の展開からはあったものをなかったって言えば言えないって前川の名セリフがあるわけで、ごめんなさい、前川って後輩で親しい友人だもんですから、もう3は1つけないんですけど、
前川がそうあったものをなかったとは言えないっていうのは、今度はこれは初等中等教育行政にも反映してきて、あったものをなかったと言っちゃいけないっていうのは、いじめの問題とか体罰の問題とかいろんなところでね、日本中の学校にいじめがあったのになかったなんて言っちゃダメじゃないか。ちょうど折しもあの5月の終わりっていうのは、砦っていうところで女子中学生が2年前に自殺したのをいじめじゃなかったって教育委員会が言い張って、いじめはなかったって言って、でお父さんとお母さんが文部科学省に直訴に来て、で文部科学省がそれを聞いて、やっぱりこれはどうもなかったなんて決めつけられないんじゃないかっていうふうなことで教育委員会に厳しく言ったら、ああ実はありましたっていう話になっちゃって、すぐ謝りに教育省が家まで謝りに行ってましたよね。つまりあったものをなかったと言ってはいけないって言ってるところが、あったものをなかったって言っちゃったらもう誰も言うこと聞いてくれなくなるっていうことは、小学校も中学校も高校も大学もね、文科省文部行政を文部省をもう今日は便宜上文部省って言います、科学は別の話ですから、あの人たちはまた別のことやってるわけなんで、文部省を見限られるということは、文部省なんかもう信用だけで持ってるわけですから、別に大してお金をくれるわけでもないし、まあそのね、いつも山口さんに怒られてるけど、大学に金も出さないでなとかっていうまあ一応だけど、それでも一応信用っていうのがあると、大学の自治を一応守ろうとしてるとか、いろんなことをやってる、まあその信用がなくなっちゃったらね、信用だけで食ってる商売がそれがなくなったらダメだから、それはもうすごい危機感を持ってるわけですよ。ここで曲げられてしまったら、もう文科省、他の役所はね、嘘ついたって別な幻滅されない役所が多いでしょうから、それはそれでいいんでしょうけども、つまりね、財務省があそこで、森友学園の文書はなかったとか言ったって、うん、財務省の信頼が地に落ちるわけじゃないけどね、文科省がそういうものがあったものがなかったって言ったらね、それは当然いじめの問題はどうよ、体罰の問題はどうよって言われちゃいますからね。国民の信頼でなんとか持ってる商売がね、成り立たなくなる。だからこそ今回前川元次官も前次官も立ち上がったし、省内の複数の何人もの若手がマスコミの取材に応じたり、文書を出したりしてきたということなんですね。いや、実はですね、私は大学では行政学っていう講義をずっとやってて、まあ、官僚制の問題専門なんですよ。それでちょっと大学の講義みたいになって恐縮ですけど、近代官僚制っては何かっていうのは必ず話をします。で、その近代官僚制の対立概念は、全近代加算官僚制って、ね、家の財産と書くんですけど、加算官僚制って要するにこの専制君主の下の役人集団、それから近代官僚制、全然違う。何が違うかっていうと、人が支配するのか法が支配するのかっていう違いだといつも説明してます。で、近代の官僚制っていうのは、寺木さんさっき言ったみたいに法律を誠実に執行する、だから公平公正、ね、論理性っていうのを何よりも大事にする、エコひいきしちゃいけないとかね、公と私をきちっと区別するとかね、うん、でこれがね今崩れて、で加算官僚制、その専制君主の下の召使いたちっていう役人集団は、これ人の指図受けるわけですよ。そうすると親分がね、あったことをなかったことにしろっつったら、役人もなかったことにしますっていうふうにやっぱ行動してしまう。だからもう森友賭け問題全部一つの問題ですよ。財務省の役人はその公文書を破棄してね、政府の腐敗を隠そうとする、それからその賭け学園の一件でもそのなかったことにしようとする、あれ人たちが大勢いたわけですよね。だからこれね、本当に野蛮な社会、野蛮な時代に今日本が戻りかけてる。近代のその文明社会、法が支配する、みんなが法を守るっていう社会から、人がね、恣意的に好き放題に権力を使う野蛮な社会に戻りつつあるっていう、非常に大きな危機だと私も思うんですよ。だからその加算官僚ってあれですよ、水戸黄門の世界ね。そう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 、あれがみんな悪大官とか、なんかそんなのが実は越後や私もあるよのとかなんとか言ってやってるのは、あれは全部法に支配されてないわけですよ。であれついでに言えば、その助さん、垣さんがこの方を誰でも殴れるって言ったって、今だったら誰なんですか、水戸の水戸の殿様、黄門様、別に私の上司じゃないし、その法的にあなたの命令を聞くことになってないみたいなことですよね。
で、だけどあの時代はこうだ。だから今度なんかそうですよ、総理のご意向っていう印籠をね、うん、出しちゃう。俺もよく言ってるけど、その印籠出すったって伊助さん格さんでも40分くらい出さないわけですよね。だけど内閣府の藤原ってやつも最初から出してるんですよ。総理のご意向だ、悪大官の顔してるでしょ、あれこの頃出てきますけどね。やっぱり顔で、この頃なんかね、前川のなんかね、ファンが、女性ファンが増えちゃっててね、なんかね、なんだよ、なんでこいつだけこんなに言われるんだよ。まあ、それは冗談ですけど、やっぱりその顔を見ると分かるっていうわけですよ。まあ、顔を見てこういう、顔見えないと、それはそのいかがわしい、まあ、言ってる人みたいな話になるんだけど、顔を見て話してる声とか話し方とか、こういうのを見るとね、山口さんも親しいと思うけど、私の、親しいお友達、ガールフレンドの、石坂圭さんっていう方がいますね、はい、彼女が今週の週刊金曜日に書いたんですよ。もう久々に、日本の男を見た気がすると。もう今の日本の男は大概ダメになってるけど、この前かっていう人はもう日本の男、日本の男がきちんと話す姿っていうのをね、見たとか言ってね、絶賛してんですよ。で、圭さんにこう言ってね、なんで前からあんなに褒めて、何 俺なんかいいわけみたいなこと言うぐらい言われてる瞬間、あれ、3年前に、まあね、圭さんは反安倍だから、そういうのはあるかもしれないけど、もう、3年毎日見てたら、この頃週刊誌が全部送られてくるんですよ、いろいろその記事なんでね、コメントなんか私出してるから。3年毎日読んでたら、中野みどりさん、中野みどりさんも、前川っていう人全然知らなくて、別に全然先入観もなくて、言い悪いもなくて、見たら、いやこれ見たらこの人はちゃんとした人だっていうことは分かるよね、うん、他のテレビに出てる政治家とかなんとかだって、私の友達の落語家の立川談志郎っていう人がツイートで、あれ作り話だと思うけど、霞ヶ関の役人はねって、まあ落語家だから話作りますよ。霞ヶ関の役人は、佐川になるな前川になれって言っているっていう話とかね、みんなそうやってその姿勢の人々が見るとね、それは女性だけじゃなしに男性だってこうやって見ていくと、何なんだろうと。だからそういう意味でね、やっぱテレビっていうのはそれなりに面白いんで、その佐川局長とか藤原審議官とか山本大臣なんていうような話聞いてると、これはおかしいだろうみたいな話になっちゃうんですね。いや、加計学園の問題は、まあ、僕なりに整理すると、やっぱり一つは、なんていうかな、その獣医学部新設、岩盤規制に穴を開けるっていう、最近ね、安倍総理が繰り返し言ってる、あの話、あの政策の是非という問題がまずある、もう一つは、じゃあ、まあ、獣医学部作るとして、じゃあ、どこの学校法人が作るか、でその、まあ、審査。ですよね、で岩盤規制を破るとか言ってね、その途端にまた竹中平蔵一派が出てきてね、既得権との戦いとかね言うんだけど、これ獣医学部をそんな簡単に作れないって、それはむしろ当たり前じゃないですか。歯医者さんが最近増えすぎちゃって、そのワーキングプア見たくなっちゃってるとかね、弁護士も増えすぎちゃって大変だとかね、やっぱり大事な資格を持った人が世の中に何人ぐらいいるかっていうのは、これ非常に慎重に判断しなきゃいけない問題なんで、その規制を取っ払うことイコール善っていうわけじゃない。しかし今回のあの判断、あまりにも粗雑ですよね。こう岩盤規制って言えば何でもできちゃうみたいなね、だからね、それはね、岩盤規制を破るっていうのはね、もう決まっちゃったんですよ。私も山口さんも負けちゃったわけですよ、うん、もうそれは新自由主義で何でも規制を取っ払えばいいという考え方は国民からも圧倒的に支持されて、小泉内閣の時もみんなが圧倒的に支持して構造改革特区って言ったし、安倍総理の今の安倍総理の時も国家戦略特区いいぞ、アベノミクスだ、これでなんとかだってみんな言っちゃってるから、それはしょうがない、それはもうそこで決めたことなんです。だからね、私はね、そのもうしょうがない、岩盤規制を取り除くっていうその戦略特区っていう考え方は否定しない、結構なんです。でもだからっつって何でもやっていいのかっていう問題、それには根拠っていうものがなきゃいけないでしょっていう話ですよ。で、今山口さん言われたように、弁護士は今もう受給、元から受給規制ってかけてないですから、弁護士は増えたらあれになっちゃう。で、まあ弁護士には確かにある程度、まあ競争原理でやるっていうのもあるかもしれない。じゃあ何が今かかってるかっていうと、医者と獣医となんだっけ、
船員、商船大学っていうのが定員をカバーしてるのかな、あとなんだろう、確かその3つぐらいだったんじゃないかと思うんですよ。でそれはだから大体人の命に関わる商売ですね。船員さんっていうのもまああれなんですかね、それは 見直す考え方あってもいいのかもしれないけど、まあ、船員って要するにあれですね、漁船とかそういうのに乗る船員さんじゃなくて、こう海外航路とかなんとかそういうのに人の命をまあ預かる商売みたいなこともあるんでしょう。でもそうは言ったって飛行機のパイロットには時給規制かけてないみたいなこともあったりするから、そこはねいろいろあったっていいと思うんですよ。あったっていいと思うんだけれども、まあ医者を自由競争させてもいいと思う人は、まあ、まずいないんじゃないかと思うんですよね。自由競争させちゃったらもう要するに商売だけで、結局今だってそうなんですよ。私医者の時給の仕事は役人の時してたんで分かるけど、今医者は足りてるんだけど産婦人科とか小児科とかはもう全然足りないわけですよ、大変だから。で楽して儲かる商売って言ったら眼科とか耳鼻科とか人の生き死にとはあんまり関係なくって、あるいは美容整形とかね、あんなのはいくらでも行っちゃうわけですよ。それでそうすると古代宣伝が出てきたり、なんかトラブル起こるのみんなあっちでしょ、眼科でなんとかの治療をやるのがレーザー治療が大変いかないとかね、結局過当競争になっちゃうとそういう話が出てくるわけで、肌っていろいろインプラントなんかの話で出てきたりする。そうするとやっぱりどうしても医療の質が落ちてしまうから かけていかなきゃいけないっていう考え方がある。で獣医はどうなのと、動物だからいいじゃないかっていうふうに割り切るって考え方もあると思うけど、でも実はその病気っていうのは人と動物に共通しているので、鳥インフルエンザとか口蹄疫とかその動物を媒介にして人間にかかる病気っていうのが最近ものすごく増えてるわけですから、これは実は人間の健康にもつながってくる話なんだと、そういう議論なんですけども、国家戦略トップの会議の議事録っていうのを読むと、もう恐ろしいですね。本間何がしなんていう人なんかはって言っても、まあ、なんか規制があるなんてことはそもそもおかしいんだ、何が当たり前だみたいなことになって、だからいいんですよ、規制をなくせっていうのはもう国民が大いに支持していることだからやんなきゃいけないけど、だからといって何でもいいわけじゃないんじゃないんですかっていうことを繰り返し文科省は言ってるわけで、本当は文科省が言うんじゃなくて農水省が言わなきゃいけないんだけど、農林水産省が何にも言わないから一生懸命文部科学大臣が言ってるわけですよ。農林水産省の意見を聞かないと文部科学省としては賛成できないみたいなことを言ってると、お前と関係ねえじゃねえかみたいなことをまた言われて、黙ってろみたいなことになっちゃってるようなことが書いてある文章、今あれネット上で全部見られますから実際読んでみたらいいですよ。もうこんなねヤクザの脅しみたいなことやって、お前は黙ってろとか、そのもう平成30年4月にできるってことが大前提なんだ、そこから逆算してやれとか、それからその文科省側にはもうできないという選択肢はないんだとか、すごいこと言ってるんですよね。だからそういうね、規制がどんな規制緩和やったって結構だけど、その法的プロセスっていうのも変なやでやるのがおかしいっていう話なんです、これは、うん。しかもね、京都産業大学っていう有力な大学もきちんとした計画を作っていたのに、それをその断念させるような条件を後から付け加えていくっていうね、要するに後出しじゃんけんの面もあるわけですよね。これはやっぱおよそ公平な行政とは言えないわけですよ、うん。それからもう一つね、そのまあ家計問題のその行政のプロセスと並んでですね、政治のなんか陰湿さみたいなのを最近すごく感じますよね。前川さんに対する人格攻撃、読売新聞になんか新宿のバーに行ってるみたいな記事を書かせるとかね、官房長官が執拗にその前川さんの個人攻撃をするとかね、なんかやっぱちょっと変ですよね。今まででもこんなことなかったですよ、ね。いやいや、まあそうなんですよ。で、あれもだからね、その前川はあれだっていきなり乗せるわけないじゃないですか。乗せるぞって脅しをかけないと意味ないじゃないですか。ベストなのは乗せるぞって脅しをかけてじゃあ言いませんってなるのがベストなわけですよ。多分そういうのはいっぱいあってると思うんですよ、今までに。今までそれは分かんないから、もうそれもスキャンダル的なものも出ないし、その人も名乗りなんか政府に対して反旗を翻したりしないから、そうやってずっと潰してきたわけですよ。
ところが前川さんは、いや出したってしょうがないですね、それは出すなら出したらいいじゃないですかと言い直っちゃったわけですよ。だからそこはもうそもそも予想外のことが始まったわけです。こういう人にこういうことを言ったら多分不明なことをやりたくないからって、もう 何人もがそうやって転んできたわけですよ。で、転ばない人が出てきちゃったっていうことが大変な、うん、ことなんですね。だからもうそれは実際自分が言ったんだから、それは別にって言ってしょうがないよ。別にあれは店は違法な店じゃないんですよ、うん、その店で売春行為が行われ、個人的に行われる場合が多々あると。だから売春の温床みたいって書いてあったけど、まあ温床って言えば温床かもしれないけど、まあそういうとこそこ行って、まあ後に前川さんと会った女の子たちが全部証言してくれて、まあ、手もつないでないんですよみたいな話でいろいろ悩み聞いてもらって高校だったんですよ。まあだからね、まあそれはちょっと貧しい男の人の話聞きに行けばよかったんだけど話を、まあ、やっぱりそれはちょっとね、女の若い女の子の話を聞くっていうのが楽しいなって、まあちょっとあったとは思いますよ、あったとは思うけど、まあね、そうは言ってもあれですよ、だから全然本人は、まあそれは奥さんに怒られたらしいけどそのまあね、彼だって子供もいるし、それから何しろ妹さんは中曽根、広文の元文部科学大臣の奥様なんですからね。だからね、でも中曽根さんが大臣の時は私も役所にいたけど、大臣からしてみればですよ、兄さんですよ、前川さんは部下だけど兄さんなんでもね、前川さんはね、その時にもう全然、つまりあるじゃないですか、だって自分の兄弟が大臣になっちゃったらちょっとなんとなくその人ね、いろいろありますよ、こうそういう全然なしで、中曽根大臣の方も全然もうそう全然知らん顔で、見事にやっぱああいう人たちってすごいなと思って、うん、中曽根家もね、やっぱ講師のけじめがあるわけです。そうですね、もう見事にそんなの全く関係なく、そのね、なんか奥さんにくっついてどっか行くみんなの なんていうの話じゃないわけですよ。こうしてやってる。でもやっぱり 今は中曽根元大臣はおつらい立場なわけですよ、うん、自民党の中で今だって国会議員してるわけですから、それで、どうこう、なんかまたその次の後継の息子だったらなんとかまた選挙に出なきゃいけないから、本当は自民党内でなんか睨まれるようなことがあるとまずい、でもやっぱりそれでもやっちゃったみたいなところがあって、しかもあの情報っていうのは多分官邸からとしか考えられないけど、読売新聞と週刊新潮と週刊文春に同じ提供があったわけですね。で、読売新聞だけがまんま垂れ流して、週刊文春は前川さんとこに連絡が来て、こういうのもらっちゃったんですけど、でもあなたの談話の方を載せてくれるんだったらこんな変なもの載せませんから、その代わりあなたの激白してくださいっていうんで、前川激白っていうのが載っちゃった。つまり官邸が目論んでて、週刊文春と新潮が競い合ってスキャンダル書いてくれるだろうと思ってたら、文春の方は寝返っちゃったわけだ。いや、寝返っていて当然メディアですから、反対側を行った方がウケるなと思ったらそっち行っちゃいますよねってこっち行っちゃった。で、週刊新潮だって黙ってなくて、一応それは載せてんだけど、これは官邸から言われたんですっていうのをちゃんと書いてる記事の中にね、これは要するに意図的なリークで流れてきた情報で、自分がそれを後追って取材したところなんですって言って、さらに読売新聞はろくに取材もしてなかったみたいですとまで、週刊新潮書いたから、全然その 3勝0敗になる予定が1勝1敗1分けぐらいの感じになっちゃったわけです。で、互角だと、そうすると3つとも書きゃね、国民の皆さんもそうだろうと思うけど、いやそうじゃないっていうのも出てきて、どっちだろうってみんなが思うようになっちゃったわけですよ。で、そこでなんか本人が記者会見して表に出てくる、各社のインタビュー出てくる、そうすると国民の皆さんやっぱり自分の目で見ようと思うから、どうもこれはこの人の言ってることも正しいんじゃないかと思う人が 70% を超えることになっちゃったわけですね。それで要するに 70% を超えてるっていうことは、
もちろんそれだけの国民がこの文書はどうやら偽じゃない、ちゃんと調べてやってくれと言ってると同時に、実は安倍内閣の支持率は 55% なんですから、 55% のうち 25% ぐらいの人は、半分ぐらいの人は支持者ですら、内閣を支持している人たちですらこれはおかしいっていうふうに思う状態になったんで、こいつはまずいぞっていうんで再調査しなきゃいけないみたいな、もう絶対握りつぶそうと思ってたのが、もうこれ握りつぶすとかえってギャグのことになっちゃうぞっていう流れの中で、まあ先週あたりからね、風向きが変わってやることになったということなんですね。もう一つね、他の役所の問題なんですが、外務省 の、 韓国のプサンの総領事を務めた方が、慰安婦問題をめぐる紛糾で一回大使と総領事を本国に召喚するっていうことがあって、でその総領事の方がこういう時に現地にいられないのは残念だなみたいなことを私的な会話で言って、でそれをその聞いたどっかの記者が官邸に告げ口をして、プサン総領事を更迭するという一件があった。でこれもなんかすごく、陰湿だし国益を損なうなと思ったわけですよ。で政府の方針はもちろんそれはあるけど、その感情的に大使総領事を呼び戻すなんてのは、外交としては私は非常に愚策だと思う。で当然そういういろんな議論は内部でもあってしかるべきですよね。でも私的な場で言ったことがその官邸に漏れて、お前クビとかって、それはなんか本当独裁政治じゃないかなと思うんですけど、つまりそういう時にね、私も全く同感で、釜山総領事、私もちょっと韓国との日韓文化交流をずっとやってきてた経緯があるから、今度辞めさせられた方のことも知ってるし、その後に来た人も知ってますけど、それはやっぱりなるほどね、そういう人をちゃんと据えるんだなみたいなことをやりますよね。でそういう時に本当はあの問題だって引き上げるっていう時に、それがいいか悪いかっていう議論をしてみなきゃいけないわけですよ。過去にそれこそさっきも言いましたように、外務省の次官とか局長とかなんとかいっぱい偉い人、外務省いっぱい偉い人いますけど、あの人たちだって40年も外交官やってきてるんですから、いやこれがどういう意味を持つのか、これやるのはいいですけどこれどうなんですかと、大使をだから総領事の言ってることは非常に理屈は通ってるんですよ。大使を引き上げればいいんですよ。大使を引き上げるっていうことはいろんな場面で出てくることで、総領事まで引き上げる必要なんかないわけですよ。で総領事っていうのは特に どこの総領事でもそうですけど、そこにいる日本人を保護する重要な責務を負ってるんですね。なので総領事がいなくなるっていうのは、それはその地にいる日本人の安全が脅かされることにつながる可能性が、大使はね実測しないですから、大使はそういう国のメンツの話で言ってるから、メンツが傷つけられたり戻すということは私もありだと思うけど、総領事まで戻すことはないじゃないかと、だからそれは釜山の総領事館の前に慰安婦像が立ったっていうことが掘ったんだからっていうんだけど、それは全く感情的な問題でしかないですよね。でそういう時にそれはまずいですよっていうね、ことがないのかっていう話で、本当は官僚っていうのはそういうことをやるためにいるんですよ。私なんかしょっちゅうそういうことばっかり言ってたんで、早く追い出されちゃいましたけども、大臣そうしちゃいますけど、それは無理なんですよ、これできませんっていう話を、あるいはやるんだったらそのやり方だったらこういう誤解が起こりますから、やりたいことは分かりました、やりたいことは分かりましたが、やり方は大臣がおっしゃるようなやり方ではむしろまずいですから、こうやった方が大臣のおっしゃることがより効果的に出ると思いますよなんて言うと言わなきゃいけないんですよ。そのために給料もらって、やってきてるわけで、だから決定権は大臣にある。だから例えばその韓国に対して日本政府は極めて不満であるということを示したいんだったら、こういうやり方でやるのが一番いいんですよっていうのをやらなきゃいけない。どういうことをしたいっていうのは政治が決めること、だけどどういうやり方でやるかっていうのは行政が進言していって、最終的にはそれは政治が決めることでしょうけどね。今寺脇さんの話はね、やっぱ政治主導 の, その
本当の意味あるいは弊害は何なのかということにつながる大事な指摘だと思うんですよね。だから私は政治主導ってことを自分自身も20年前からずっと言ってきて間違ってるとは思わない。それは国民主権ですから、国民が選んだ政治家が方向付けをする、政策を決定する、これは民主主義ですよ。だけどその決定した政策を実行する段階ではやっぱりその時々の感情とかなんか勢いとかってものとは別に冷静にものを考えた上で最善の策を選ばなきゃいけないっていう場面もたくさんあるわけで、まあ、その時にやっぱり行政の側の出番もあるわけですよね。だから政治主導で国民の意思を背負う政治家ってもちろん国民主権を体現する役割だけど、同時にその国民の感情とかあるいはもっと曖昧な世論とかなんかね空気みたいなものでなんかこう勢いがついちゃってこう暴走するみたいな言葉よくある話ですから、それに対してはやっぱ行政がむしろ論理とかね、あるいは何だろうその合理性とかね、あるいはバランスとかね、そういった別の観点からこうちょっと立ち止まって考えるみたいなことを言わなきゃいけない。それで政治と行政がきちっと役割分担していくっていうのが理想だと思うんですが、そういう形でなんかこう逆らうやつを次々と粛清みたいな風になっていくと、行政がこう本来の役割をもう果たせなくなりますよね。そうですね。山口さんは行政学政治学両方に通じておられるからあれだけど、その行政学ではよく言いますよね。私も恩師の辻先生から言われてたけど、権力を持てば持つほど自制的でならなければならない。これは政治においても行政においても言えることですよね。でそれが歯止めがなくなっちゃうと、だからその昔の政治家っていうか、私が現役の時使われてた大臣たちっていうのは、政治家の大臣はみんな言うこと聞いてくれましたよ。聞いて取り入れてくれましたよ。こうした方がいいんじゃないですかって言うと、そうかっていうふうに聞いてくれる。つまりそれは自分は大臣だから絶対権力持ってるけども、まあ、こいつらの言うことも聞かなきゃいけないって、 もちろん理屈はちゃんとこっちがこういう理屈でこうですからっていうふうなことを言うと聞いてくれるんですけどね。時々ね、選挙で選ばれてない大臣がね任命されるわけです、民間のなんとかって。そういう人に限ってね、なんか私は権力持ってるからなんとかなんていうの、それじゃ全然おかしいじゃないですかっていうとこれなっちゃうわけで、なっちゃったり、まあ、してたわけです、うん、でもむしろ政治家の人たちっていうのは私からするといろんな大臣に仕えてきて、政治家の大臣の方がむしろ、うん、ものがね言いやすかったし、言ったら聞いてくれてこうですっていう、それはもちろん大臣のやりたいことを全部わきまえてて、それをやりたいわけですね。それにはこういう手続きとこういう手段と、これすぐやれって言われてもこれはできないんです。これは1年半後じゃないとできないんです。でも1年半後には必ずやる。つまりあなたが任期中に任期取りでやろうと思ったってそれはダメなんですとは言わないですけど、そんなにそうはいかない。でもあなたがやったって業績はそれ言い出したから残るわけなんだから、みたいなね、ことを言ってやっていけることがね、今もう まるでできなくなっちゃって、みんな素人大臣みたいな大臣がいて、その上に素人総理がいてみたいなことになっちゃってるんですね。だからそれは本当にそのあれですよ、皆さん本当に真面目に考えてもらわないといけないのは、それこそね、加計学園なんかどうでもいいですよ。それで国民の生命安全がそんなに脅かされるって、まあへんてこな注意ができてくるぐらいの話で、かもしれないけど、その外交とか防衛とかでですね、そんな風にして役人がちょっとこれまずいですよっていうのに、いやもう俺腹が立ったからやるんだみたいなことを言われちゃったら大変なことになっちゃうんですよ。あそこの尖閣に上がってる中国人に一発撃ってこいみたいなこと言って、ここで役人の方がダメだっていう人はじゃあどんどん飛ばされて、いやそれやるとこんな重大事が起こりますよっていうと、うるせえお前なんでグザグザ言ってんだみたいなことが起こればね、外交とか安全保障でこんな意思決定をされたらとんでもないことになっちゃうということを考えてもらわなきゃいけないんで、それは家計自由と私関係ないからいいわとか言ってる場合じゃないですよ。いやそれでまあね、国会通常国会が終わったんですけども、本当になんか日本の議会政治がどうなっちゃったんだろうっていう、本当に深刻な危機をね感じるんですよね。なんかこう議論が成り立ってないというかね、あるいは、まあ、私は安倍さんについて
自分の言葉に責任を持ってないっていうのと、他人の言葉を全くバカにしてるっていうのと、その両面でもう全くその討論とか議論の政治が成り立たないと思うんですよね。このなんていうのかな、この何とも言えないその議会政治の惨状っていうのは寺木さんどう思いますか？いやいや、もう全くそう思いますね。申し訳ないけど、最初はもうこれ本当に今回ね、裏話っていうか本当にあれですけど、最初はね、逆にはみんなマスコミに持って行ったんですよ。最初の通報者っていうのはマスコミに通報したんですよ。そしたら何が起こったかっていうと、マスコミから勝手にこんなのが来たよって出しちゃう人もいれば、マスコミから民進党とか共産党に出しちゃう人もいて、こっちは政治に持って行ってるつもり、その訴えた人はマスコミに訴えて、マスコミから国民に知ってもらって、国民の皆さんの判断を仰ぎたいと思ってたのに、政治問題になっちゃうわけです。そうするともう政治問題になっちゃうと、まあね、国会の議論を聞いてると、もう総理の犯罪とかなんとかも、そんなんじゃないって。その総理の犯罪は別のところであってるかもしれないけど、このことに関してそんなね、見えすぎたことを総理言うわけじゃない。でもそれをみんなが忖度しちゃって、こんなことになっちゃってっていう、そしてその総理のご意向を着てる虎の威を狩る狐は、もう何でもやりたい方の言いたい方で言ってお前にはできないという選択肢はないみたいなことを言うようなことになってる、これが問題なんです。行政プロセスが問題なんです。本当はね、立法府がもし乗り出すんだったら、与野党関係なく言わなきゃいけないんですよ。役人が暴走してると、役人の暴走をチェックするっていうのはもう与党も野党も関係ない。本当は自民党の議員だってこんなおかしいよと言ってくれなきゃいけない話なんですよね。なのにそれがどうしてもその政争の具みたいになって、総理を倒すってやって、倒したって後釜になれるような政党なんかないのに、なんかこうやって倒すみたいな話になってきちゃうと下品な議論になってしまって、それなんか国会での議論がもう聞くに耐えないような、議論、この加計学園問題についても、ののしり合いとか矢切り合いみたいな感じで終わっちゃって、もう冷静にきちんとこう議論してほしいなっていうのがない。であれなんですよ、マスコミもマスコミでそれはだらしないんだけど、だから途中から後輩の役人たちがいきなりダイレクトに民進党とか共産党にどうもこういう資料をって出してるって、あれ本当感心しないですけど、私は今反対で本当は諭したいですけど、そういうことしちゃいけないって言いたいんだけど、ただマスコミがどこ持っていくか分かんないっていうのがあって、そっち持ってって、でもこっち持っていくのも良くないんだよなっていうふうに思うのでね、やっぱりね、その国会っていうのは何なんだと、今の状態って絶対政権交代できないですよね、まあ、現状で、ね、現状でね、全くできない。でもそれは過去にもそういうことがあったわけですよ。私らの若い頃は社会党と社会党が野党で、全然政権交代なんてリアリティがない中でやってたけど、その時の議論の方がよっぽど上品できちんとやってて、で私らも国会で随分、もちろん自民党政権だから法律持っていくと、もう社会党や当時は公明党だって野党だし、まあ、野党の人たちがいろいろ突っ込んでくる。でそれに大臣も局長も役人も大臣も、もう誠実に答えて、我慢に我慢をして、そんな言い返すなんていうことなしに、いやこうですこうですこうですって言って、もうどうせ多数だから可決するわけなんだけれども、やっぱりそれはきちんとやってきてたわけですよ。でそれがやっぱりね、これもう一つの問題として、なんでこんなになっちゃってるかっていうと、とにかく州でも3でも3分の2を取ってる総理大臣なんて戦後いないわけでしょ、誰もいないわけですよ。そんなもう今まで大宰相と言われた吉田茂なんかも少数与党でやってたりしてたし、それから佐藤栄作だって岸信介だって池田勇人だって、そんな圧倒的多数なんか持たない中でやってきたのに、今圧倒的多数は持ってるわけですね。持たせたのは国民だからしょうがないんだけど、持ってるその圧倒的多数の政権の時の国会の在り方とか行政の在り方っていうのが未経験ゾーンに入っちゃってるわけですね。そんなの経験したことない。でいつ過去にこんなのなかったんですかってマスコミの人が言って、過去にあったとすれば東条英機政権の時だよねと。そういうとね、またね、なんかこう安倍さんを東条英機になぞらえたみたいな話になっちゃうから嫌なんですけど、これはもう冷静な議論であって、
そのすごい権力を総理が持っていて、それで東条総理っていうのは陸軍大臣も海軍、最後は陸軍大臣も海軍大臣も文部大臣も兼任してやってるわけですからね、全部もう自分の言いたいようにやれる。議会はっていうと大政翼賛会っていうところが全部大多数を占めてるわけですから、その状態にほぼ近い、憲法が全く違う状態ではありますが、そういう状態だから、過去に学ぶとするならばどうしたらいいかって、過去に学ぶとするならばその時のことに学ぶしかないのかなみたいな感じがしますけどね。うん、まあ、私は、まあ、政権交代の必要性を説いてきて、ちょっと今じくじたるものがあって、一回民主党が政権交代を起こしてまた自民党に戻ってですね、この経験というのが日本の政党政治にとっては今マイナスですね。もうなんかこう権力を握ったら二度と話すもんかみたいな感じで、こう議会政治とか政党政治がこう喧嘩のレベルになっちゃってるっていうことが一つありますね。だから、まあ、自民党の中も随分昔とは変わって、派閥がなくなって内部での抑制とかブレーキがなくなったっていう問題もあるし、小選挙区制の下でですね、やっぱり派閥がなくなったのもそうだし、こう国会議員の皆さんが俺たちはみんな立法府の一員なんだみたいなこう共通感覚を持たない、うん、だからさっき寺木さん言ったように、与野党関係なしにやっぱ行政に対してここおかしいぞみたいなことを言わなきゃいけないはずなんだけども、それが立法と行政の緊張関係なんですけども、今はですね、もうなんか与党対野党で、そのもう与党にとっては野党っていうのは同じ議会政治を担う、まあ仲間じゃなくても殲滅すべき対象みたいな感じでもって、もう徹底的に叩き潰す、徹底的に、うん、なんとかな、議会政治をもう無視する、馬鹿にするみたいな、まあ、殺伐とした雰囲気になってしまったということが、まあ一つありますよね、うん、そうですね。だからね、今の問題っていうのは象徴的に現れているのは内閣府っていうところ、それから内閣人事局と、この2つがすごいわけですよ。で、その多分山口さんはどちらにも賛成だとは思うんですよ。作ることには多分賛成だと思うんですよ。で、私もそれはしょうがない、政治主導でやるからには内閣府がなきゃいけないし、内閣人事局かどうかは別として役人の人事をある程度官邸がコントロールするということは必要だと思いますよ。だけどその使い方の問題なんですね。ちょっと2つに分けて、まず内閣府っていうところからやると、今内閣府が皆さん見たでしょ、文部科学省がとうとうやっぱり国民の声にはっきり言いましたよね。国民の声に負けたって、松野大臣言ってましたよね。国民が皆さんおっしゃることに従わなきゃいけない、で調査を出しますよ。そしたらなんか内閣府のなんか担当大臣っていうのが、いやうちも徹夜でなんとかなんとか、徹夜でっていうとかっこいいけど、要するに適当に夜中で調べただけの話なわけですよ。それでもう翌日には文科省の言ってることは全部嘘で、天津さえなんか若い職員がスパイでどうのこうのなんていう話をね言ってるんで、あんなの全然ただの本当の若い無名の職員ですよ、いわゆるキャリアの公務員じゃない職員ですよ。もう本当にこの事務作業をするために行ってる職員をあたかもなんかすごい有能なスパイであるかのように言って、こいつの全部こいつのせいでこいつがやったんだみたいに、大臣がですよ、大臣がもう本当にペーペーのキャリアですらないペーペーの本当に一般職の職員で真面目に働いてる人間をこいつはスパイだなんて、もう日本行政史上初めてのことですよ。総理大臣っていうのは、総理くらいなんて、松野大臣なんかちゃんとあれであれ苦しいなりに部下をかばってますよ。ほら週刊文春で女性課長補佐が生贄になるって恐ろしい記事が載ったんで、ものすごい心配してたんだけど、彼女のことを大臣はちゃんと、私は彼女のことを信じる、彼女が作った、まあ彼女とは言わないですけど課長補佐が作った、その時にそういうふうに聞いた、総理のご意向みたいなことを聞いたというのを大臣も信じるんですかって言われたら、それは部下の言うことですから私は信じますって言ってんのに、こいつがそんなに言ったら違いないみたいなね、こんな大臣があって、こんな行政室でもう発言、それからその前の
吉井文部科学大臣の、うん、もうお前らあれしたら警察に捕まるぞみたいな、ね、うん、あんな言われてるだけでもう霞が関の役人の勤労意欲なんていうのはガサッと落ちてやってらんないよみたいな話になっちゃってる。でその内閣府ってのは池シャーシャーともそういうことを言って出してきてるでしょ。で今日私なんか今日のなんか今日もニュース番組の取材いくつか、受けましたけど、その要するにこういうことなんですよ。あれは最終的にこれ声上げてくださいね。文部省と文部科学省、文部省と内閣府の意見がの見解が食い違ってる、食い違ってたらどっちが信用できるのかっていうことを国民が判定しなければいけないわけですよ。どっちがより信じられるのという話、全然違うこと言ってる、反対のこと言ってるわけですから、どっちが信じられるの。きちんと細密に記録を取ってるところと、もうそんなのは全然ありません、ありませんって記録取ってないっていうのももう信じられないわけだけど、やってないって言ってるところとどうなのよみたいな話で、文部科学省は確かに1回目の調査はずさんでした。それはもう早く何とかして幕引きをしろって言われてるから、6月9日にやった調査っていうのは、たった6時間やり始めるって言ってから結果公表まで6時間しか経ってないっていうことは、正味5時間ぐらいして調べてない、それで認識できなかったって言って、それじゃ納得できねえよって話になって、6月9日じゃねえや、6月9日は2回目の調査始めるんで、その前の5月26日の調査の時はそうだって言ってたのが、6月9日には徹底的にやれって総理が言ったもんだから、徹底的にやったら聞き取り人数も7人に聞いてたとこから26人に聞いて、そしてサーバーも全部調べて、そしたら出てきたと。余計なものまで出てきちゃった、内閣府のメールまで出てきちゃった。あれもよく記者から聞かれてるんですよ、あれはもう内閣府にとって具合の悪い文章で、つまり総理にとってはどっちかというと具合の悪い文章なのに、あんなの出して、あの文部科学大臣大丈夫っていうか、なんで文部科学大臣にあれ出したんですかねっていうこと、出したも何も徹底的に調査しろって調査したわけですよ。そうするとあの二十何人のうちの誰かがね、いやこれ持ってましたと、あの問題になった文書持ってましたと、で、あの徹底的ですから、これに付随して実はこんなメールももらってるんですけどっていうふうに出したわけですよ。徹底的だっていうから、そのこれがあるかないかだけじゃなくに関係するものも出しました。それは握りつぶせないでしょ。それを握りつぶしてそれだけ発表しなかったら、その職員が今度は私出したのにこれあれなってるんですよって言われたらもう致命的ですよ。露骨に握りつぶした証拠ができちゃうわけですからね。だからそれも出さざるを得なかった、出したけど言わなかったっていう話に持っていくしか、萩生田あの官房副長官がそんなことは言わなかったって、それでだからその文科省から出向してきたやつがスパイみたいにして、そういう情報を流したみたいなストーリーを作って言っていくわけですね。でもこれはね、落ち着いて考えてください。文科省がいい加減に1日で調べたやつがあって、それがダメで6日間かけて調べて洗いざらい調べて出したっていうことは、それに対抗するんだったら内閣府も6日ぐらいかけて内閣府中のサーバーを調べてやって、二十何人に聞き取りするぐらいの同じぐらいの精度の調査をやって初めて対等に言った言わないっていう議論ができるじゃないですか。それをやらない限りこっちは信用できなくて、こっちは一応まあ二度目とはいえ調べたんだからこっちが信用できるっていうのは普通だと思うんですよ。でそれをね、国会が冷静にやってくださればいいんだけど、なかなかそういうことにならないから、やっぱりこれはみんながね、どうなの、まあ、マスコミもだいぶ今回は目覚めて読売新聞みたいになっちゃいけないっていうふうに思って、かなりマスコミも今回はもう自分たちの文部省が死ぬかどうかっていうのもあるけど、マスコミも死ぬかどうか、この国のマスコミは死ぬかもしれないっていうところまで来てる。少なくとも読売新聞は死んだってみんな思ってるんです、マスコミの世界ではね。あそこは死んじゃった、だけどみんながそうなっちゃったらもうダメだよという、もう要するに断崖絶壁に立ってる、日本の行政と日本のマスコミは断崖絶壁に来てるっていう感じでも内閣府は全然平気の平座で文献していきますね。これはね、どういうことかというと、まあ、もちろんあの山口さん内閣府ができるときにはいいことだと思われたでしょう、思いましたね。で
実は私内閣府ができた時はまだ役人やってたんです。2001年に内閣府っていうのを作ります。それまでは総理府っていうところがあってやってた。もう総理府なんか全然誰も相手にしてないわけですよ。霞が関ではね、何省何省でそれぞれがやっていきますからって、総理府どうでもいいや、それがいけないから内閣府ってもっときちんとした役所にして、権限を持たせようっていうか、政治主導できるようにしようと言ったけど、あのね、私もびっくりしましたけどね、ちょっと後輩の役人たち聞いて、この間あるテレビ局に行ったらそれに引っかかって、私はずっと言ってたんですけど、それこそ学者の学問の世界になりますけど、役所の内閣府っていうところがみんな知らないわけですよ。内閣府知らないでしょ。文部科学省ってのは何かやってるところって大体わかるじゃん。外務省が何やってるところって大体わかる。それはみんな100年以上の歴史があってやってるからです。あっちは16年前にできたやつだからね、わかんないな。だからそれは私は内閣府の謎、内閣府の闇、そして内閣府の中はブラックボックスなんだっていう話をしてるんですけど、内閣府っていうのがですね、本当は総理大臣がいて、総理大臣がいて、ここに各省庁がいて、これが内閣なわけなんだけどね、内閣府のね、資料を見るとね、ここに内閣府があるんですね。で、ここに内閣官房があって、こっちに内閣府がある。内閣官房がここだっていうのは分かりますよ、総理庁。内閣府がなんでここなんだよって私は思ったわけです。変だと。ここで法律を調べてみると、あ、ごめんなさい、これ入ってます。それで法律を調べてみると、これ内閣府設置法っていう法律があるんですけど、内閣府設置法っていう法律の第3条には、内閣府は内閣の重要事項をいろいろ決定することを助けることを職務とするって書いてあるんですね。じゃあ今度は内閣とは何なのかって言った時には、この総理大臣を助けるんだったらちょっとこれ上でしょうね。内閣がここだとしたら、でもこれは内閣法の2条を見ると、内閣は総理大臣及び全ての国務大臣、つまり内閣というのは、ね、これが内閣なんです。これが内閣なんです。これを助けるためにある。で、一府十二省庁って作ってるわけですから、実はここにプラスされてるのが内閣であって、これがみんな対等なんですよ。対等な存在であるにもかかわらず、でもどうやら霞が関の後輩たちに聞くと、なんかもう上だと思ってるらしいです。今では上になっちゃってる、上っていう意識なんです。で、それがだから私が解説してるのは、内閣府っていうのは確かにこの中の一つではあるんだけど、大臣がいないんですね。内閣府の大臣っていないんですよ。他の役所は外務大臣っていうのが外務省を全責任を負ってやっていく、財務大臣を持ってやってっていう、内閣府の全責任を負ってる大臣っていないんです。9人の大臣が片手までやってるところなんですね。9人大臣ですよ。で、事務次官は1人しかいない。9人の大臣に1人の事務次官が使えてるというね、すごい役者なんですよ。すごいでしょこんなので、でなっちゃってるからね。なので、ここの責任は、責任持ってる大臣がいないので、なんとなくこっちの官房長官とか総理が責任を負っていくみたいな感じになってるわけです。組織としての責任、山本大臣というのはもう内閣府という組織には責任全然持ってない。内閣府がやってるその規制緩和とか、あるいは天下り防止とか、そういうところの担当大臣に過ぎないから、内閣府の責任を持ってますから持てない。そうするとやっぱこっちが持つことになっちゃう勢い、それはまあしょうがない。そうするとね、その最初にできた時なんか全然ね、私らなんかね、内閣府が上だなんて思ってなかったんですよ。どうしてですか？だってその時は総理、森総理だったんですよね。で、そんな風に思ってない。あるいは鳩山総理の時だって、多分あんまり霞が関の連中は内閣府が上だなんて思ってなかった。でも今は政権が強大な政権、これがポイントなんです。強大な政権になっちゃうと内閣府の威力も高くなっていって、もうあたかも今では内閣府は自分たちより各省庁より上なんだっていうふうに見えてしまってる、この問題がある。で、内閣府ってのはもう一つ言っとけば、私も実は今回まで知らなかったぐらいですから、私が知らなかったぐらいだから国民の皆さんは誰もご存じないけど、他の役所には全部記者クラブっていうのがあって、記者が常駐していて見てるんですよ。これ私だって経験があるけど、文部科学省記者クラブっていうのがあって、記者が毎日そこに出勤してきているし、
庁舎の中を彼らは自由に動き回ってますから、私たちが見てるとそれはいろんな歯止めがかかるわけです。記者から監視されてるっていう意識がそこにあるんですね。なのでこの頃はもう経産省なんかは記者を部屋の中に入れないって言って鍵をかけちゃってる。あれもとんでもないけど、まだ経産省以外のところは自由にやってるんです。ところが内閣っていうのはね、記者クラブがね、どうも調べてみると、私もだから調査したんですけどね、記者クラブあるのはあるんです。あるけどそこに常駐してる人はいないんです。で誰がやってるかっていうと、官邸記者クラブの記者が兼任してるんです。つまり内閣府の内閣府をチェックしてるのは総理にくっついてる政治部の記者たちが、つまり田崎さんみたいな人たちみたいな人たちがやってるから、チェックするっていう考え方が、だいたい社会部の記者はチェックしたがりなんでやっていくわけですけど、社会部の記者が全然入っていない。そしてこの一件が起きて以来、新聞記者たちは建物への立ち入りが今禁止されています。まだ経産省は中にも入れるんですけどね、建物の中に入ること自体が禁止されている。つまりもうマスコミをシャットアウトしている。そんな役所があっていいのか。これはだから内閣府はブラックボックスだって言ってるゆえんなんです。だから実はあの今回世の中では、まあこうやって前川さんがこうやって起こしたけど、結局内閣府に踏み潰されちゃうのかなっていうけどね、でもそこでね、ブラックボックスにスポットライトを当てたところまではね、とりあえず行っちゃったんで、これからね、私はあのノンフィクションライターたちに勧めてるんですけどね、これからベストセラー取ろうと思ったら内閣府の研究っていう本を書けばね、俺が一冊目書いた人は売れるよっていう話をしてるぐらい分かんないところ、それが強大な権力を持ってるってすごいでしょ。最も強大な権力を持ってるところが何やってるところだか分かんないところっていう状態を変えなきゃいけない。これも前川さんたちが進み出たことの一つなんです。それともう一つは内閣人事局、これも総論としては山口さん賛成だと思うんですけども、ね、内閣人事局っていうのはね、ただねちょっとこれは言わなきゃいけないけど、内閣人事局が2014年にできました。これはまだ3年しか経ってないですね。内閣人事局がだから今審議会員上600人、700人の人事権を全部握ってるんですね。でじゃあ今までは自由だったのかっていうとそうじゃないんですよ。今までだって局長以上の人事は官邸が OK 出さないとダメだったんです。それはだけど官邸はそれこそ権力を乱用しちゃいけないと思うから、対外は OK って言ってたわけ。対外は OK って言ってた。だから機能してないんじゃないかっていうけど、そんなことないんです。小泉総理の時に、文部省で文化庁長官の人事を、定期異動で文化庁長官の人事をすることになって、時の高等教育局長が次官級の文化庁長官に昇格すると、であとずっとその後の高等教育局長入りこうだっつって、みんな人事がこう決まって、省内での内事まであって、それでもう祝杯ですよね。みんな出世するんだから祝杯まであげてよかったですね。そしたらその官邸に最後に閣議の前日に持っていったら、小泉総理がダメだと、文化庁長官をこんな役人がやるのはいかんと、文化人もちゃんと やりなさい。で小泉さんも偉いんですよ、文化人もやれと、誰とは言わないと、それは文科省で考えていいと。文科省で考えてもいいから、とにかくやっぱりね、国の文化庁の長官っていうのが文化のことなんか分かってないような役人でやってんじゃダメだと。なるほどねっていうんで、河合駿先生を文部科学省が推薦して河合先生がなった。あと出世する予定の人みんなないですよ。だって河合先生こっちから来ちゃったから、高等教育局長はそのまま祝杯まで上げてたのに、そのまま次の高等教育局長になるはずだった人もそのままそのまま、そういうことは現実に合ってるんで、本当に総理がやろうと思ったらできるんだったんです。でもそれを内閣人事局というやり方にした。でそれがまた強大な権力の時に作っちゃった。これがもっと弱い地位内閣の時に作ってたら、内閣人事局っていうものはこういうもんだと思ったんだろうけど、今の強大な権力の時に作っちゃったから、内閣人事局のあり方っていうのがもう要するに官邸の権力機関みたいになっちゃった。
で審議会以上の人員持ってるということは課長の首なんかすぐ飛ばせるわけですよ。課長の首飛ばしたかったら次官や局長に言えばいいわけです。そうすると次官や局長は自分が飛ばされると嫌だから課長を逆に飛ばしちゃう。飛ばされた課長なんか5万とまではいない、言い過ぎだけど、文部科学者の中にもいます。5万は嘘です。十何人は飛ばされてると思いますよ。あの北京の釜山総領事だって、課長級ぐらいの職では、文章で言えば課長級ぐらいの職ではあるわけですから、もうそういうのは平気の閉鎖状態になってる。でこれ山口さんたちにも言い返したいけど、私内閣人事局には反対です。最初から最終的に大臣の任命権と、そして局長以上の任命権を持ってれば、それを必要な時に使えばいいだけなんで、これはあるワイドショーで、ニュースワイドショーで主婦の方々がこう出てる、あ、昼帯って番組は主婦の方々がこう聞いてるから、その人たちに分かるようにどう説明したらいいかって言って説明したのは、その今までだってちゃんと監視できた、やろうと思えばできた、でもそれを常にこれで監視してるぞっていうことになる。だからお母さんたちが子供が勉強してるかどうか時々見に行くのはいいけどね、ずっと見てたら嫌でしょ。それ子供だって勉強してるかどうかって、勉強部屋にお母さんがいつも見てこうやって見てたらね、嫌でしょと。でたまにねお母さん来て勉強してるっていうのはいい、それぐらいのことでやってくんないと。これはね、特にまたそれを強大な政権の時やっちゃったもんだからね、おかしなことが起こってる。この2つの問題、それはあの民主党政権も両方、民主党政権の時にね内閣人事局を作ろうって話が出たんでしょうね。だからああいう民主党政権みたいに、そのよそから来ちゃってこいつらの言うこと聞いていいかどうか分かんないなって思ってるような時には、意味があったかもしれないですけどね。どうですかね。確かにね、さっきから言ってるように行政の側の筋とかね、行政の側のなんか自由な議論みたいなものを封じ込めるっていう結果につながるっていうのはやっぱり今の仕組みの弊害ですね。いや、これはもう一回申し訳ないけど、民主党が悪いというよりは政権交代の弊害なんですけど、そういうふうに役人の首が軽々飛ぶようになったのは民主党政権からなんですよね。それまでのその第一次安倍政権とか福田政権とか麻生政権とか小泉政権の時は飛んでないんですよ。前川も言ってますけれども小泉政権の時に彼は反旗を翻したわけですよね。騎兵隊とかなんとかみたいなの作ってやっていった時もお咎めは全然なかったし、私らが見ててもあれですよ、安倍総理の第一次安倍政権の時でも、あるいは私が看取り教育でけしからんとか言われて文部大臣からは疎まれてこう言ったとしてもですよ、それがだから政権からこいつを消せみたいな風にはならないようになってたんだけど、民主党政権の時にやっぱり無理してかなり飛ばしましたよね。厚生労働省なんかのね、あれをみんな見てるんで、厚生省の生さんっていう女の女性の局長さんが不当に飛ばされたなんていうのはみんな見てますから、ああこういうことが起こるようになったんだなみたいなことが思ってるとこへまた政権交代になって、今度は強大な政権ができちゃって、じゃあ人事局作っちゃって全部管理するぞみたいな話になっちゃうと、どうもそこら辺から役人っていうものが自由に意見が言えなくなってるっていうとこは、自由にって勝手に自由に言っちゃいけないんだけど、言うべきことが言えなくなってると思うんですね。寺脇さん、すごい飛ばしましたね。もう皆さんついてこれましたか私の内容。今日は特にだんだんこう熱くなっていっちゃいましたけどね。しょうがないですよ。しょうがないですね。今もうこれはもうやんなきゃいけないことなんで、ね、本当にね、なんていうんですか、政治の危機はまだ崖っぷちまでは来てないかもしれないけども、行政の危機は崖っぷちまで来てるから、これでこんなことを許してたんじゃもうまともな行政なんかできないっていうことですよ。だからもう行政いらないんですよ。みんなもうさっきおっしゃったように家臣、昔の人はね、家臣、安倍家の家臣みたいな人ばっかりでやるようなことになっちゃってるわけですよ ね。山口さん、今日昨日から岡山に来てくださったのは、はい、あれですよね、市民連合っていうのを立ち上げた、はいはい、いや、それね、さっき寺脇さんが
今の状況にとって参考になるのは大政翼賛会の時代の東条政権だって話をされて、ずっとねそれ私も考えて、じゃあどうするか、でもう一回戦争を起こして負けるっていうわけにもいかないしね、戦争をせずにこう民主的な仕組みの中でなんとかその行政政治を立て直すためにどうするかっていうのが今日のやっぱり最後の問いだと思うんですけども、うん、これはもうまあ本当にあのなんていうかな、まあ、凡庸な答えになるけど、それぞれやっぱりメディアはメディア、官僚は官僚、学者は学者、やっぱりあの余計な忖度をせずに言うべきことをとにかくみんなで言うとか、やるべきことをやるっていうことなのかなと思うんですね。まあ、本当にあのそういうなんか凡庸な答えで申し訳ないんだけど、抑散体制にさせないためにどうするか、やっぱり抑散しないんですよね。みんながやっぱりこう自分で考えて簡単に抑散しない、忖度しないっていうふうに動くしかないなと思うんですね。今日の、6時半から始まって今8時です。今までの、まあ、寺脇さんのお話の内容に質問っていうとちょっとあのもうそうじゃなくてもいいですよね。普段の、あの、うん、まあ、寺脇さんに聞きたい、こういうことばっかりやってんじゃないですよ。あの今日は長崎から来たんですけどね、なんで長崎行ってたかっていうと、昨日は教員の免許更新講習っていうのがあるんですよ。教員じゃない方が、もうあれもだから第一次安倍政権の時に強引に強行しちゃって、で民主党が今度辞めて、また今度政権変わったらまたやることになっちゃってみたいな。ああそうか、あれは民主党政権時代も止められなかったのか、やってるわけです。でも10年に1回免許更新しなきゃいけない、そんな職業がどこにありますかいなっていう話なんですよ。医者の10年講習の方がいいんじゃないのって思うけど、あらゆる国家資格の中で教員だけが10年に一遍講習受けなきゃいけないから、行くと大体30代前半、40代前半、50代前半の人が10年刻みで入ってるから来てねやってるんで、それのまあ講師でアクティブラーニングとは何かみたいな話を昨日はあった、誠にこう心優しい話をしてたわけですが、それにしたってそのもうどんどん統制が始まっていってるわけですよ。わかりました。あのじゃあとりあえずあのまた今日じゃあ今からね、あの会場の皆さんから質問をお受けしてよろしいでしょうか。山口さんと寺脇さん、あのどちらでも、はい、あっという間に2時間終わってしまいましたね。私もう少しあのこのね、まあ、自由にしゃべるトークセッションっていう風に始めたんですけど、もうちょっとこう軽い感じであのやろうと思って始めたんですけど、まあ、タイミングというか、でまた寺脇さんがもう激しかったですね今日もう。あのいいよ、しなくて、しなくて、時間もないからいいよ。よかった、よかった。いいんですか、時間は。9時までに終わる。までに終わる。よかったですね。で、あの、寺脇さんね、あの、私はもともと寺脇さんと最初に、あの、まあ、つながった、あの、きっかけは映画なんですよね。で、こういう映画芸術、これが一番最新号ですかね。最新号で出てます。あの、これどういうとこ面白いですか、一番今月号は。じゃあ先行きますけど、この犬婿入りっていう映画をあの岡山で多分自主上映、岡山で映画ファンの人たちが自分たちの力で上映しようとしてます。それをぜひね応援してやってください。別にこれ私が作った映画じゃないんだけど、あのこれこういうのがうまくいかないといけない。でこの雑誌の今度の号はこの犬婿入りっていうね、4時間もあるんですよこの映画。4時間もある映画なんでできたのか。これ実はテーマは、しかしこの中のテーマっていうのはやっぱり今の日本は本当に恐ろしいところへ行こうとしている、それをなんとか食い止めるにはどうしたらいいかというマインドもあって作ってるものなんで、まあ、今後の売りはこれで、これ岡山上映いつやるのまだ決まってないの。交渉中。交渉中。じゃあ早くこれ必ずやってください。
どっちかですね。あのもしあったら犬も恋に覚えておいてくださいね。あの皆さん行ってください。でこれが、いつ出たんでしたっけ。いや、まあ、それは4月の終わりに5月の5月の初めに出たでした、ね、そうです、ね、いつも言ってますけど、ま、うん、1468円税抜きでですよ、このするんです。ちょっと高いでしょ。で多分いつも言うけど高いけど、3ヶ月に1回しか出ないんだから月当たり500円ですってば。3ヶ月に1回出るけど、その毎日そのコストランにかかるものがそのなんていうかディスカウントされてるみたいに言いますけど、そういう感じじゃないですよね。3ヶ月に1回出るから1500円だって言われても、500円、まあ、でもさっき売れてないっていうことなんですよ。この本が売れないから高くなるんです、一冊の。だって全国で2000部しか販売されてないんですよ。寄稿本です、寄稿本って言うんです。珍しい。あの維持するために寺脇さんはいつもお金の心配ばっかりしてなきゃいけないんです。あのこういうことしなきゃね、お金も貯まったのに。でももう一つ、あのゴールデン街青春水果、これあの原案寺脇健ってなってますけれども、さっきあの話が出た新宿 の、 あのゴールデン街でね、この間あのね、あのお店でもう好きなこと喋るわけですよ。あの政治ってあのいいじゃないですか、井戸端会議みたいなところでみんながこうあだこうだっていう、まあ、そういったことを描いてる。あの 夏休み7月の終わりですから、夏休みで東京に遊びに行こうなんていう方は来てほしいし、東京のお知り合い行ってください。今回はですね、加計学園問題やりますから、この中で、もうねすでにねゲストを決定してるんですけど、27日の回の昼間14時からのは、あのいつもあの菅官房長官に食い下がってる東京新聞望月ですっていう彼女が来ます。あの望月記者が私とトークしますんで、あれですし、ちょっとたまたま27日の夜の部7時からのやつは岡山でもよく講演してると思いますけど、松本博さんが来てくれて、実は松本博さんと私は同じ鹿児島で同い年で、で隣の小学校に通ってたっていうことが最近判明して、あのヒロさん寺脇ネタのネタ作ったりしてますから、あのヒロさんとの対談もやって、その芝居の中でも政治の話はちょっと出てくるんですけど、もっとトークの中で、あのあれです、あそうだ、山口さんも来てもらおう、そうやってせっかく芝居見に来てくれた人にやっぱり今の政治を考えてほしいということを言いたいと思います。これ高いまでやるのはちょっとハードル高いんですか、ね、それはちょっとお金かかっちゃうからね。まあ夏休み中ですから、でもいっぱいテレビに出てるからいっぱいそれをつぎ込めばいいじゃないですか。そういうこと映画芸術に全部いっちゃうんですそれは。そうですか、はい、こういった活動もあのされてる寺脇さんです。いろいろなところで、あの皆さんどうもありがとうございました。皆さん召し上がりましたか。これ1杯100円ですけど、あのここエクスカフェって書いてますけど、このお店の名前です。後ろにあのマスターが100円でまだあと10杯ぐらい残ってますか。あのどうしてもしょうがないので、はい、あの皆さんもしお召し上がりいただければもうそのまま、あでも100円で買っちゃった人がいますか、ね、あの100円であの買ってください。 いる方、あの今日はいつもだと400円もちろんお店で飲むとあのかかりますけれども、ご協力いただいてます。 ありがとうございました。はい、また次いつになるか分かりませんが、岡山でトークセッション、次は穏やかに話できるといいですね。こういうテーマでこういうゲストを呼んでくださいっていう声があったら、またあのお知らせ